来ちゃった。こんなもん学校に持ち込んでた男子生徒が嫌がったわ。募集してやった。だから放課後呼び出してみっちりと生身の良さ教えてやらなきゃな、なんて冗談よ。まず息を整えようぜ。萩村、フランス語の勉強してるの？高校卒業したら留学しようと思ってね。私も2カ国語話せるわ。へえ、って言ったんですか。あ、ご主人様、ごめんなさいです。って国どころか次元超えちゃってるよ。私に質問が、何でも聞いていいわよ。先生っていくつなんですか？おいおい、いきなりそれかい？女性にいきなり年聞くのは失礼だろ。ここの生徒ら優秀すぎるんだもん。問題なんて起こりゃしない。今日方によって私が問題を起こしそうだし。やべえ、この人マジやべえ。お礼にお菓子を持ってきたぞ。なんで先生っぽいことしてるんですか？先生だよ。会長が寝てる。こら、人の寝姿を勝手に見るな。そうよ、それは有料よ。え？昨日結構難しい宿題出ちゃってさ、それで萩村に相談があるんだけど。うわっ！おぉ、萩村が津田の あら、まだ昼間なのに。じゃないぞ、アリア。だぞ。ないな。興味ないけど一応聞きますね。何が？購買で買ったメロンパンをここに置いておいたんだが、誰か知らないか？さあ。横島先生、私のメロンパン食べたでしょ。一直線に来た。人望ねえな。ほい、パンダイ。まあ確かに食べたの私だけど。このプレゼントは誰からだ？ああ、横島先生よ。初めて見た。二つタイプね。スイッチを切り替えるとまた違うよ。一番嬉しそうに見てるのは気のせいだと思いたい。なんだ天草か。びっくりした。不気味な笑い声で生徒たちを恐怖に陥れないでください。田君、DVD 学校に持ってきちゃダメだよ。すみません。どうだった？よかったですよ。ティッシュが手放せませんでした。そんなにいやらしかったの？あ、すみません、ハンカチは持たない主義で。先日妹に子供の勉強を見てくれって頼まれたの。今年小学校入ったばかりの。はい。そんで九九を教えてやったのね。陰六が六、陰七が七、陰八が八。いくー！学区って言ったら張り倒された。なんでだろう。答える価値がないのでお引き取りください。私が勉強を見てやろう。ありがとうございます。私はビシビシ行くからな。はい。時に君は S か M か。は？ M ならビシビシ行かない、喜ばすだけだから。あ、じゃあ M でいいです。横島先生、そのミミズバレどうしました？ああ、これは無知の跡。痛いですか？痛いですか？聞きっぱなし？進路希望か。大学へ進学するつもりだが、先のことを考えるのは難しいものだな。自分の能力に合った好きな場所を選べばいいのよ。ほう。例えばエロい妄想が得意なら教師。ほう。え？すずちゃん、そこ破れてるよ。え、確かに破れているな。いつ破れたんだろう。どれどれ。そっちじゃない。難しい顔してどうしました、横島先生。開いた口が塞がらなくてね。何かあったんですか？だからでかいのでやったら緩んだの。私が塞がらなくなった。いつもお嬢様がお世話になっております。いやいや。え、まあお世話になってます。なんでその不満そうな顔は。お、チョコバナナちょうだいな。はい。これ食べるのも久しぶりね。
おかしい。久しぶりのはずなのに最近口にした記憶が、うん、口にしたんじゃね。泣くほど美味しいんですか。最近ご無沙汰でして。あっちゃくれるんじゃなかった。わあ、いや男の子は生きがいいわね。えらい汗かいたわ。見たところあまり汗かいてるようには見えませんが。体の汗じゃなくてあっちの方なんだけど。濡れちゃったよ。濡れたのならすぐ乾かさないと風邪ひきますよ。大げさね。そこまでびちゃびちゃじゃないわよ。あ、会話が噛み合ってそうで噛み合ってない。なんか熱っぽくなってきた。風邪ですか、横島先生。そうかも。食欲湧かないし性欲も湧かないし。風邪の時はお尻に麦を刺すといいらしいですし。医学的根拠ないでしょそれ。本当にまずいな。すぐに病院に。バレンタインチョコどうぞ。ありがとうございます。あ、中にホワイトチョコレートが入ってるんですね。そう、名付けて白濁液クッキー。チョコクッキーでいいじゃん。高校の同窓会に行ってきたの。そこで当時好きだった人に再会したわけ。でも彼はすでに結婚しててね。メトリに興味があった私には絶好の機会。私は連れて帰る。全体組む。中島なるかじ。なぜ現実で。バイオレンスもたまには必要よね。いいよ。くっ、誰でこんなところにかぶせたの。もうなんかエロいちゃん。怒り方おかしい。ねえみ、これから会議だってのに気合い入れねば。目覚めました。うん、新しい快感に逃げなきゃ。絡まっちゃった。ローププリンだ。ちょっと縛り方緩いんじゃない。もっとこう、こうや。どうやったらそうなる。会長、この玉転がし用の玉はどうします。玉転がし、それって18禁になるんじゃない、うん、大丈夫。あーよーい。あの、私まだ鳴らしてないんだけど。え、ごめんごめん、私がスパンキングの練習してたのよ。横島先生もどこか痛めたんですか。下半身、やっぱり自分に合ったサイズじゃないとダメね。あんた一日何してた。漫画だと水着が波にさらわれるシチュってよくあるよな。今の波はすごかったね。水がチュに入っちゃったよ。ふう、妄想を絶した。なかなかいい男だよ。精神的なエマージェンシーか。逃がすか。今日はなんて日だ。うわわこわこ。あちぃ、キンキンに冷やしたビール飲みて。私は運転手だからいかん。気晴らしにトイレに行くか。あんまり利用されてないんですよね。横島先生、何か不満があれば書いてくださいよ。不満ね。はい、それシュレッダーに入れてください。女子生徒に手を出すようなことがあったら、その時は覚悟してください。しませんよ、そんなこと。ああ、しないな。津田は攻めるより攻められる方が好きだからな。うわ、蛍光灯が切れているな。取り替えたいけど脚立がね。軽い人が乗った方がいいわね。この中で軽い人。軽い女か。横島先生、お願いします。あれ、
なんか意味合い変わってね。なぜこの人が生徒会の顧問をしているんだろう。必要ないからか。なんだその残念な人を見る目は。興奮するだろう。夕日の中呼んでみたら優しい。